じゃあムーさんのズスキインフェルノが見れるというところで、ズスキインフェルノが見れるという、ズスキインフェルノ、よし。それでは配信も始まりましたので、始めていきましょう。今日はとてつもなく人数も少ないので、ムーさん組手を行います。さあ、関東が誇るダルシム使いムー、その昔ネット対戦では好き勝手暴れていた、その時代を知っている人は少ないでしょうが、僕はしっかり見ております。さあ、ムーダルシムがまずはパーフェクト、デレロリュウが苦しめられている。じゃあ本日3勝4勝ぐらいにしとこうか、4勝にしましょうか。 1P デレロ、 2P ムーで始めております。お、さあ、芸能者先ほど聞きましたが、ダルシム戦の経験ゼロということでございます。ブルドさんね、あ、皆さん久しぶりですよ。ニコニコさんよろしくお願いします。今日はいっぱいコメント拾っていけたらと思っておるんで、よろしくお願いします。いや、3敗するまでずっと入れますんで。次誰行く？さあ、ダルシム対リュウですね。これは本当にリュウ側が非常に難しいカードですね。遠距離戦はもう基本的に成り立たないと思っている。そうですね、総裁しても裏剣が入ったり、まあ、裏剣って言ってもツインレーザーですね。お、グーリグラさん連絡くれてたよとして、いいね。今日ムーク見てやってますね。ムーク、あ、瀬尾くんも来た。じゃあこれ3勝にします。3勝でいきます。ムーさんが、3敗するまでずっとやりますね。あ、違うな、違う、ムーさんが3勝するまでずっとやりますね。はい、3勝ずつ全員と対戦します。最低3戦ですね。さあ、ムースダルシム調子良さげ。あ、デレロリュウ一矢報いたいところ、ラウンドは取ってるけどもその後が大変。まあ、竜対ダルシムはどうやって戦うかというと、できるだけ被弾を少なくどれだけ近寄れるか、これにかかっております。そしてチャンスが来たら真空欲しいんですよね。さあ、今の、中盤つかみからのめくりスライディングネタは全部昇竜拳で返せます。で、あのめくりスライディング、強スライディングにすると、タイミング良ければガードフローになります。でも昇竜拳は出せる、表に入力で OK ですね。あそこ強昇竜からめくりからぶっ殺せますんで。おお、うまい。さあ、デレロ竜が攻め立てている、惜しい。ああ、ここでピヨって投げる。やはりダルシムの強みですね。何が強いかっていうと、ピヨりやすいのが結構強いと思うんですよ。ダルシム側もピヨらせやすいし、ダルシムもピヨりやすいんですね。このピヨりがかなり前半で起こると大ダメージを取れないキャラだと大変。さあ、デレロ一矢報いたいところ、ピヨルシンクドロドロ、おお、回復早尾だですね。さあ、ワンちゃん投げる、一矢報いて、ここで強襲でバカめ。
さあ辛いと言いながらも勝っているデイローさんのいい勝利が決まりましたね。今ダルシムの飛びがふんわりしているので、まあ、できることなら近距離だったらドリルを打ちたいんですけども、そこに昇竜拳が当たりやすいので狙っていくべき。そしてもう一歩近くですね、もう一歩近くになると今度ファイヤー波動を見てからドリルができないので、ここファイヤー波動で手足を燃やした後はトップスピンで寄って奥攻めに行きたい。それがないと奥攻めにならないですね。さあ見てからこの前はちゃだめないです。ピオリやすいのが有利ってなかなか珍しいと思うんですけど、まあ、竜はでかいコンボありますからまだいいですけど、遠距離で相打ちでピオったりするとなんか大損した気になりますね。さあインフェルノを使ってとりあえずパーフェクトデレロー、こっからとりあえず勝利、間違ってはいないがそこは見られている。ドリルが当たってムーブが勝利。さあいっぱいしてますね。常に誰が行く、ヒデが行く、いやヒデ君が無限に勝って OK です。ムーさんが3勝するまで続くんで、はい、ヒデチュンリー。さあデレロー竜破れ、ここで出てくるのはヒデチュンリー。あ、ピオというのは、スタンです。スタンで通じるよな、大丈夫。もう X のというかスト2のスタングですね。スタンはもう昔からピオルというふうに言われております。さあヒデが調子良さげ、まあ、ダルシムチンリーはいい組み合わせですね。お互い、若干かゆいところに手が届かないが、遠距離の飛びが無法すぎる。遠距離の飛びが相当強いんですよねチンリー。うわー、ヒデ一緒。そして1試合目で当て投げ連打されるとムーさんは温まって投げをこすり始めますので、そこにコンボが入ると。さあ今の着率に対して強ファイヤーというのは無論見てからダルシム側が打っております。であれは両者 OK なんですよね。遠距離でこけるけども、こんばんは、遠距離でこけるけども、ここで、灼熱が当たってかなり痛いというところなので、さあヒデが調子いいぞ。このジャンプ中キックが落ちない。まあ、ムーさんに落ち着けというのはちょっと無理な話。さあドリルめり込んだけど投げたのダルシム。チュンリー側はドリルをめり込んで食らうのを狙ってきます。いや元気よ、ありがとう。近距離でですね、ドリルに対して直接勝てる技っていうのはあんまりないんですけども、うわこれは痛い。うわ下が通る、ヒデが2勝。まあ、先ほどの続きなんですけども、まあチュンリーが3ヒットコンボでピオリーチまで行きましたっていう時に、ダルシムはもう投げでピオル、打撃でピオル時にバックジャンプしちゃうんですよね。でバックジャンプしちゃってほっとくとふわーっとしたジャンプで落とされるので、ここでドリルを出すんですよ。このドリルを前に歩きながら食らうと思いっきりめり込むので投げ角を取って結局ピオルというのがよく起こります。
これですね、前に歩いてるだけでもプレッシャーになっている。あそこはダルシムがもちゃんと読めば、鋭取りに、一番強のドリルですね、あれにすることで、でかいものは食らわなくなりますが、見られてるとなんか気分が悪いという感じになります。さあ天井戦で繋がり、まあ拾わないでもよかったですね。今のはチュンリーの飛行拳に対しては、ドリル頭突きがなかなか強いですね。うー苦しい、ピンタで落として飛行拳きつい。さあ2番手ヒデチュンリーはきついという、ヒデ対ムーです。今日はムー組手、組手ってなんて言うんだ、スーピーがムーさんオンリーです。ムーオンリー、組手ってなんて言うんだ、僕英語わかんないんですけど、今日はですね、あのムーさんをいじめるのが好きな人が揃ってますので、なかなか面白いと思います。うん、あのビンタ強いんですよね。まあでもダメージは少ないので、ナルシムとしてはそんなに気にしなくてよし。戦列からこれは重ねミス、インフェルノ死にかく、あんな前に出してもチュンリーは避ける術がありません。チャレンジマッチ、チャレンジマッチいいかもね。さあムーのアッパータイプが冴えてるが、その場合の外から飛ぶだけで落ちなくなっちゃう。ここがね、ナルシムきついところ。ガードするだけでもその後きついんですよね。さあ投げが通っちゃう。おお、ピヨって投げですね。ムーが一本取り返す。さあヒデチュンリー、こっからどうする。ずっとチュンリーでいいよ、これ変えてもいいよ。さあこのゆるどり、あれをダルシムは狙っていきたいんですけども、まあ一発当たってその後そんなに有利でもないんですよね。さあ高かった投げられる、おドリル。さあお互い擦り合って見苦しい対戦になってきた。引っ張り投げ、これきつい。近距離でお互いボタン押しますからね、この2人。チュンリー使いは瀬尾くんと大貫くん以外は全員こすります。これで勝てると思って嫌がる。さあ掴み返してフレームから攻め系、攻め系ではないんですけどね。さあ下がっといて飛ぶ、これだけでも強い。一発重ねて、うーっとコンボミス。ファイヤーもう一丁、気合入ってる。ムーさんファイヤー、インフェルノ出る。さあ今のは気合のファイヤーが功を奏しましたが、毎回あれはできないですからね。チュンリーの垂直ジャンプにはダルシムはしゃがみパンチを置くことで踏みつけ以外大丈夫になります。踏みつけ以外には勝っちゃいます。踏みつけは踏まれた後にアッパーで落ちかけなので、垂直ジャンプには相性がいいですね。さあこれは焦げちゃった。おっと、ゲンガード、ビンタ、よく見てる。削りが痛い。うわー、ファイヤーにピョーンと飛ぶ。さあヒデ4勝1敗ですね。ムーさんが3勝するまでずっと続きますので、次いきます。眠い。さあ、後からグリグラ瀬尾が来たので、この2人も参加していただきます。なので、まあ、3勝縛りにしますね。さあ適当に飛んでるだけに見えますが、実は適当に飛んでおります。強えんだこれが。さあ当たらないが状況罰ですね。これ
状況レッドです。あー気まぐれ気まぐれ気まぐれの本日客グリグラを振ってか、グリグラさんもじゃあ行ってみようってもらいましょう。僕多分ね参拝しないんで。おっと掴んだ。さあ攻め立てるナムが、あの刀剣はそうですね、攻めようとしすぎると空中で食らったりして大惨事になるので、うわー疑惑じゃねえから、ああなるから。お2ヒットしたぞ。背中蹴り投げるよね。ヒデきつい。さあヒデギ、ギブアップ券あげましょうか。さ10回、3対10、10は多いかな、倍にしときます。6、うん、6で卒業です。じゃあ残ってるのがセオ、グリグラ、ムナーリ、ニーヤ、2回戦ですね。さあ卒業できるかヒデ、リーチかけてるのヒデ側。さあここで引きつけ転生、これは痛い。壊し100戦列とりあえず打って、あーミスった。え今の何転生、水中ジャム強キックそのまま打ったのかな。まあヒデチュンにとやりすぎると多分セオ君に1回も勝てないで終わりますね。今のしゃがみパンチ重ねは転生客対策、そしてまあガードされてもその後ファイヤー打っていいやという感じですね。さあ今のファイヤーうまいぞ、ピョーンと飛んでくる。インフェルノー、これはどぎつい、熱い、転生飛ばして OK、 投げるよね、まあ、投げ減るんすよね本当。さあピュアったが、ちょっとピュアラスの早すぎた、早すぎると本当にダルシムは強フレームが限界ですからね。さあこれはトリカゴ始まってるぞ。さあとりあえず飛んで、あー頭突き。さあこれでお互いリーチです。5勝2敗、リーチですよ、お互いリーチですよこれ。さあどうなるこの2人の対戦、なかなかいい勝負をしている、なかなかいい勝負してるっつうか、なんか今ヨガアッパーが負けましたね。それでもあの倍近い脂肪がついてるんですが、内容はそんなに悪くない。さあこの2人は ムーウェイクアップ、起きろ、あはははなんで諦めるかね、テレポっすよそこは。あダルシムはやっぱりテレポートという技がやばいんですよ、いなくなるぞな、あれは。あ飛んで、あーっと無理やくりつかみにいったが、これは失敗。さあヒデリーチの状態、ここはのらりくらりとやってるがフルヒット。さあヒデ勝利で卒業です、おめでとうございます。季節外れの卒業です。じゃあ皆さんこれ殺してください。次誰行く、グリグラさんか僕かニーヤさんかムナーリさんか、セオくんです。行きたい人、じゃあ僕行きます。ムナーリさんはね後回し、
ムナリさん、行くなら行くなり行ってください。あ、じゃあムナリさんです。はい、ムーさんが3勝するか、ムナリさんが6勝すれば終わりです。6、はい、あ、クリスチャー入ってるんでいいですか。入れちゃった、どうぞ。サガットに6勝を許したらさすがに引退です。さあムガーリさんはサガットで参戦。ムーさんはいつも通りダルスムと。さあこれはですね、天下のヤヤさんもやる意味ねえでって言ってたんで、あはー、かわいそう、やる意味がないらしい。お、1ヒットかす、弱えやのだ。これなぜ1ヒットになるかというと、ダルシムの顔が前に出すぎているからですね。かなり遠くから当たるは当たるんですけども、その後ね、なんかスライディングとかかけるんですよね。当てたのに、うーん、きつい。さあ頑張って球で勝負しようとするんですが、その球が全く意味をなさないのがこのダルシムというキャラ。まずはムーさんが一勝。次はニーヤさん行く？行きましょう。じゃあ次ニーヤさん行ってもらいますんで。お、なんかもう今のでも勝ちでいいんじゃないか。さあサガットにも中ボスが欲しいですね。さあこの辛さで当て投げに行く、どんだけ勝ち下がり。おあ、さあダルシムは総裁合戦得意ですからね、ちょっとずつ前に行ってベチッと当てる。だー、さあカプコンの電話番号が今流れてますね。さあアバカかっこいい、あれを7回やってると勝てます。1ラウンド7回がいいですね。この後クスメがないので本当に7回やってるしかないです。おお、2回目。さあムー、このラウンド取られたら負けてもいい。2ヒット、うわさあムーさん2勝。1本取ったら勝ちでもいいかな。いい気がする。さあ下がっとパイジャルスム、飛び道具の性能だけでも下がります。ファーストムーさんはファースト2、3、相手はファースト2、6です。6勝です。組手だからね、なんかねこの組手ルールやるとみんなねものすごい強いんですよ。あれ、サガットに対してそんな大人げないことする。ダルシムの組み合わせで当て投げをする。俺は勝ちたいんだ。この組み合わせ、まあ、見て分かる通り下がったの時ダメですね。あっとアパカ食らう、裏からアパカ、タイガータイガー、
だこの総裁合戦が相当不利です。確定タッチ攻撃くさあ来たか来たか。ムナーリ頑張れ、みんなムナーリ応援している。さあムーダルシムはファーストトゥー3トゥーウィンでございます。 OK、この前ね、ユリッチ組とやったんですけど、ユリッチめちゃめちゃ強かったですからね。まずびっくりするぐらい強かった。あー燃える、苦しい、やることがね。さあやはりキャラ差だけは絶対に裏切らない。あ、ムナリさん負けです、終わりです。じゃあニアさんそのまま使ってください。いやホンダ来ましたね。さあニアホンダといえばこのレベルのダルシムをいじめるのが人生の生きがいと言っておりましたので、いやー今度のダルシム戦はうまいっすよ、うまいっすよ本当に。X ゲームはさすがよくわかってる。ニアーウィルウィンと書いてあります、僕もそう思う。ただね3対6なんでね。さあムー頑張っている、頑張っているがムーさんの適性をうまいこと咎めてくるんですよね。とりあえずインフェルノだ、どうすんの、おおうまい、対空見えてますね。次グリグラさん行く、まあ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 大将背負くんでいいよね。危ない、ここは食らってなるかいっす。さあホンダ対ダルシムはこれね、ダルシム有利なんですけども、プレッシャーが半端ないです。出る。なんと、なんとムーが先行。さあニーヤこれを踏まえてどう立ち回る。ダルシムは弱点としてはやはり無敵技がないこと、無敵必殺技がもうテープしかないので置き攻めに弱いんですね。でホンダといえば置き攻めです。あ、今のテレポはでかいぞ、ここはもうリバーサテレポを出すだけで OK。 しかしはめられる、一回前テレポを仕込めばその後のリバーサテレポは全部前に行きますので、そこを、それをね、使っていくべきだと思うんですね。だーさあ、あの腹は本当にスライディングタイプやると地獄を見ますからね。さあ、ニアがにじり寄ってくる、これはムーが、あー始まった、お尻失敗。さっき あそこでスライディングを出されたのでジャンプコパンに行くのをためらいましたね。それのせいで重ならなかった。ホンダのジャンプジャックックは、落下するまでが速くなります。あとファイヤーゲージを貯めて対空すらまだやんのか、この男立ち撃かくんない、インフェルノだー。さあニアがにんまりしている、そうでもなかったなんかぐったりしている、疲れたとか眠いとか言ってましたからね。たくさんカニを食ってきたらしい、いいな。
さあ前半もこの押し合いが非常に重要ですね。うまい、よく落とした。インフェルノ、これは100かかっちゃうんですね。さあ前半でどれぐらい陣地を寄せるか、ここがダルシムのポイントですね。さあキャンセルファイヤーがムーさんテクテになっているので、さあお、あれ何枚なの、おお、ピアルピアル投げる、やる、さあニア、なんと卒業できずに戻るのか、おっフレーム、さあファイヤーもらっちゃう。フレーム重ねは実は本来やることがありません。100巻出して燃えちゃうんですね。ズンスキーでかい、ドリール、さあムーダルシム2勝、リーチがかかる。さあニーヤー、ここから覚醒できるか、ムーさんを思い出せばいけますね。まあ、この小物道スタイルのこういう、連戦イベントですね、こういうのをねもっともっと関東でもやっていきたいと思っております。うまいぞインフェルノ、ベルマン、あーっとこれはタッチ的確定、チョップ、ナイスチョップ。さあムーダルシムリーチ、開幕100巻、危ない危ない、おっと、おーいとって重なっている、ピエル鏡強キック、蹴りますね。さあ開幕は頭突きと張り手に対応してるヨガウック、うまい、あれでかいんですよね、かなりダメージあるのと、プラスプラス、あー死んだか、頭突きピオル、あーコンボミスいい狙いが良かった。ここでなんとムーさんが3勝1敗でやりますな。じゃあグリグラさん行きましょう。これで何人目、 1,2,3,4,5 人目、ユリグラフェロン、ほいほいほい、ピオールちょっと見逃してました、見逃したら死んでた。ヘイロン対ダルシムはこれも、ダルシム有利ですが、なかなかいい勝負、ヘイロン側もやりようがある。ヘイロンの強力な必殺技で吸着に対してダルシムはしゃがみパンチとかスライディングで、透かして投げるというのができるんですけども、で吸着のどこで対、反応できるかでかなりそこで差が出ますね。早めに出しておかないと間に合わないので、でそれの対になってるのがただの前ジャンプ中キックですね。これはヒールやる、前ジャンプ中キックはスライディングに一方勝ちしてその後コンボでピヨります。逆に前ジャンプ中キックは普通に、トップで打てる、その代わり別空脚はチョップで落ちづらいです。単純なそこの辺の駆け引きだけでも
なかなか。おお、さあ、スイートグランプ強パッシュが勝ってるの初めて見た。ヘイロンもですね、垂直ジャンプ攻撃が下に向いてる技がないので、ダルシムは、しゃがみパンチを対空で置くことで確定取れますね。さあこれは無理しない。うおー、うまく対応する。さあムーさん、前回来た時は無敗で優勝していた。どんだけこのキャラ強いんだと言っても、まあ X でトップクラスで難しいキャラではありますね。あっと、おかわりしていく。あそこはもう読み合いがほとんどないですね。最速で、スライディングとかやれば劣化は止まるんですけども、他の技が厳しすぎる。うわっ、さあこの運の良さも A さんの持ち味。さあスライディングからぶっ込んでいく、投げで死ぬ。びっくりしたな今のは。さあムーダルシムリーチ、グリグラ一回も勝てずに終わるのか。さあムーさんがここまで 1,2,3,4,5、 おお、なんか死んだ。ちょっと目離したら死ぬのが面白いですねこのゲーム。ムーさんここまで 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13勝を1,2,3,4,5,6,7,8,8敗なので大幅勝ち越しですね。まあこの後2回転背負っているのでお楽しみください。さあこの近距離戦はダッシュ苦手。うわー、こすりのムー、とにかく信頼がおけるスラストキック。他のゲームやってる人には信じられないかもしれませんが、あの技2フレです。投げが0フレ、次に速い技はこの技。投げ0フレもいい加減にするって感じなんですけど。おお、投げ返した、でかい。グリグラクシー飛びを通さず、なんと3連勝。じゃあ私行ってまいります。あとムナリさんは、あ、出たか、ムナリさん出たか。あ、了解です。さあ2回転バイソン。さあバイソンダルシム、まあダルシムが有利だとは思いますが、やはりバイソン側のゲージ回収能力、そしてターンパンチとかでいかに相打ちを取れるか、こういう感じですね。ストレート、まあグラウンド、その他もろもろでなるべく相打ちを取ってゲージを回収して、さあしかしちょっとゲージがそろそろ溜まりそうでは、溜まった。さあこっからどう、グランド刺さって、あー、これはファイターンパンチ、でかいパンチが刺さる。さあ置き攻め、いい感じにゲージが回収して、こうなるとダルシム結構苦しい、踏ませない。さあうまい具合に水弾で落ちてますね。さあここでヘッドで回収して、ゴチゴチ。さあこれは厳しい、今の中継台足かなりうまいですね、超うまいっす。あそこはね、投げこすりたくなりますもん。はいはい。さあまあ投げこすりたくなるところではあるんですけれども、その投げがミスったときがあれ食らっちゃうんで、まああれですね、起き上がりの、まあ、投げ返しが上手な人はこのゲーム本当にうまいという、まあ、難しいですよね。さあ相打ちを取っていくが、とは言ってもこの試合はムーダルシムが溜めた、しかしこの体力差、さあわからない。
うわー、突っ込んでいく。おお、これはそうですね、お互いに出し合ったらダルシムのインフェルノの方が圧倒的に強いです。さあ打ち、さあいい位置でオガファイヤーを打って、さあこれは美味しい、危ないぞ危ないぞ、フォーと相打ち、これはバイソン欲しい、踏んでしまう。いい位置をキープはしているが飛びも入らない、いい位置、まあドリルいいタイミングでしたね。さあ1-1、しかしチャレンジャー側が6勝しないといけないので、さあ相打ち、相打ちで一気に体力が近い。さあファイヤーファイヤーでうまく調整しているが、おっと、さあこれで分からない、シューパングランドは、あーこれはおわー、シャガー中継が置いてある。グリグラさん、マイクをちょっとお願いしていいですか。ごめんなさい、払いたいです、ごめんなさい。2回転が、これ2勝かな。踏んでしまう、ここの前はバイソンはきつい。さあ開幕中足で置いといてという形。まあ、基本的にはバイソンがどうこのファイヤーモードというかかいくぐるかみたいな、そこから起点を作るっていうような対戦な気はしますが、あこれで、ムーが2勝でリーチ、ずらすと置いてある。さあそう、最初のファーストコンタクトが結構接近されちゃうとダルシムも苦しくなるんで、ああやってその突き放すための行動っていうのはありっぽいですね。さあ伸びる手足にカウンターを取っていくバイソン側、スラで抜ける、大きい短波が出際に引っかからず、今のは厳しい。ファイヤーファイヤーファイヤーをゲージ溜めずに、溜めずにじゃない、溜めていきたいところがバイソン側だが、なかなか安全には溜めさせてくれない。この相打ちですね、飛びが5番で落とされる。シャガダイ、今3-3です。
こちら 2-2 です。 3-3 は終わってます、2-2 です。ダストで相打ちを取るがダウンしないのがちょっと嫌か。大きめのタンパ、これは厳しい状況。ゲージも溜まってない。うわー、投げました。じゃあこれで、ムーニカムーは、3-2 でムーさんの勝利。結構したんだけど、ショック。さあこれ大将ですね。はい、セオチュンリー最後のあの状況、はい、インフェルノとか言ってる場合じゃないですよね。いいと思うんですよ、僕は。みんなドリルからすげえ有利な状況でインフレのパラソン、はいはいはい、ハードされてなんだこれみたいになるじゃん。まあまあまあ、あら、繋がらず。瀬尾くんちょっと、はぁ、ニカとニーヤが一緒。マジ、いや僕一緒に一緒です。セオチュンリーと、ムーダルシムだと、わあ、これはいろいろバレてますね。お、引っ張り投げを投げ返す。ルスキ投げる。ルピオラズ。これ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 。ああ、うまい。赤ちゃん。おお、やる。やりましたね。減りましたね、今。減りましたね、かなり。いや、その前の浮いてるやつを、はい、なんかバックジャンプ大パンで対応したセオチュンリーもすごかったんですけど。そうですね、確かに、はい、かなりと確かにあのめり込み食らって投げるみたいなのはよくあるんですけど、はい、それ以外はそんなに対応策がなさそうですね。近距離強くてもドリル落ちないんで、はいはいはい、まっ、やっぱり何かあると詐欺飛びされるって考えると、うわぁ、テンション任せるかなと思うんですよね、僕は。あー、もうオモラスした。ヒュガードガード、うわぁ、まあしょうがないですよ、これは。ルーさんはね、気合ファイヤーが多いんですよ。はぁ、勝負どころで俺のファイヤーの方が強いんだっつって、はいはい、打ってくるんですけど、ちゃうんですね。マーベル。マーベル。マーベル。まあダルシムマーベルいましたからね。あ、チュンリーもいたか。チュンリーもいます。シャドウデリーでなんか百列で前後からやってましたよ。そういえばアルカップ。はいはい。アルカップで最終的に最強チームにチュンリーいましたからね。そうなんだ。くっそ弱いって言われてたんですけど。なんだっけ、ライアンっていうプレイヤーが最後出てきて、はいはい、シュンリー、モリガン、フェニックス、はいはいはい、でなんかシュンリーでね、三段ジャンプしながらモリガン の、 あの、はい、ゲージ溜めのアシストずっとやって、はいはいはい、でゲージ溜まるんですよ、はい、5ゲージ溜まるじゃないですか、はいはいはい、ダークフェニックス出てくるんですよ。出てきますね。終わってる、はい、誰も捕まらなくて、はいはい、ゲーム終了しました、はいはい、チュンリーほんと見たことないな、うん、チュンリーが強いというかダークフェニックスに相性が一番良かったと。あ、そうなんだ、まあ、そこでモリガンもいるということですね。まあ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 いいや。僕あのゲーム超好きなんで、やったことないけど、一回も触ったことないけど。あー、繋がってはなかったか。これはムーさんがごちゃらせていく流れ。か見てる。高天章。ナイス。うまいですね。うん、いや、あのマーブル系のゲームは、はい、見てる分には楽しいですよね。ね、あれね、
ゲーセンにあったらと思うと、はい、恐ろしいですね。やばいですよね。いや、マブカプ2の時だって、はい、うわー、投げて死んでた。マブカプ2の時だって、キッズが使う、はい、センチネル、ケーブル、ストームみたいなチームとか、はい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 、簡単な3キャラね。はい、とかで、はっていう感じでしたからね。うん、とりあえず、3キャラともパラスが強いから。そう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 。いや、なんかまあ、ある程度ね、知ってればできるっていうのはあるんでしょうけど。そうですね。そう。この間なんかここに、はい、マブカプ、マブカプ2置いてあって、あ、やってる人は、さすがにやり込んでる感じで、はい、いや、あれ、日本一ですよ。あー、やっぱり高い木ってやつなんですけど、ね、さすがにこうマグニートで、うんうんうん、1個当てたらそのまま永久するみたいなやつだったんで、あ、これぐらいできたら、まあ、楽しいだろうし、うん、これに負けたらまあ納得だわとは思う。うん、うわー、ピヨっていて3段最大、最大かしら、ちょっと迷うところですね。さあ、セオチュン3連勝でムーさんが値を上げている。百列の方が減る、百列の方が減る、百列の方が減る、なるほど。ダッチ強パンやるんだったらゲンキックの方がいいし、ああ、まあ状況的に、そうなんですよね。まあ、その後削り角ですからね。あ、まあまあそうですね。まあ、大Pでドット残ってたんで、まあいけるっていう風な判断だったのかもしれないですね。ただ、ゲンキックよりオーラパンチの方がちょっと長いんですよ。あーはーはーはー、なるほど。まあ、ちょっと離れててもジャンプからつなぎやすい、うん、そうですね。あー、これはそうですね。かくった、かくった、これはそうですね、今の高さはよく、さすがによく見てますね。そうですね、はい、X モダル戦は、ドリルの後、着地好調がちゃんとあります。 N ダルがないんですよね、確かね。N N ダルだから、N、ドリル投げっていうのが、はい、ドリル投げね、はい。うわー、強い。あー、ジャンプ攻撃3回やったためのピヨンない。浮いちゃうとダメなんですね。そうですね。かといって地上にいるとゲロっていう。うわー、今怪しかったな。まあ、セオチュンはね、ほんとやりたがりなんで、はいはい、そこのミスをうまくつけ込めれば、つけ込めれば、おー、おー、背中蹴りはでもあれ読み合いなんですよね、うん、ただファイヤー打ってるだけだと百裂を食らうかもしれない。あ、はいはいはい、そこに対してドリルで突っ込んでくるの読みでなんかいろんなことをやるんですけど、なるほど、百裂のバリアがあるよっていう風な抑止力があるんですね。なるほど。あ、今の前ですね、今の高さは絶対ないですね。引き付けドリル、あ、おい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 、危ない、出なかった、出なかった、やっぱやりたがり。さあ、セオチェンリーがこの状況、あ、お、ワンチャンないな、お、ワンチャン、あー、やっぱ投げといてよかったでしょ。消えるからね、このゲーム安定で。うわー、惜しいな。さあ、あと2勝をムーさんは3走しないといけない。KO 無傷の4連勝。これが対象クラスの差ですわ。あ、まあでもね、これいつも言うんですけど、強い人はやっぱりその際でね、はい、その負けれないんですよ。そこそこそこ粘るんですよ。その甘いやつで死なないんですよ。最後の甘え行動とかをちゃんと勝ってくるんですよね。そうなんですよ。そう、ここここここ、まあ、ムーさんはこの最後の甘え行動の塊ですから。あ、こういうね、見せといて削って九死日生というところをちゃんと送らせた投げ。百列見たらね、ナルシムガードしますからね。まあまあそれはね、そうですね。ムーさんはその甘え行動とセットプレーの
あと適正ですね、はいはい、この3つはあのパラメータマックスなんで。なるほど。うわ、でも怪しかった。あ、苦しい苦しい。あー、もう中足中足をしてればいいんだろっていう。終わってる終わってる終わってる。投げ、おお、投げ返してる。だが今の高さはかくっている。さあ、セオチュン無傷6連勝リーチ、5連勝です。強いなムーさん、女の子に囲まれたって。ああ、そうね、チュンリーで始まり、うん、チュンリーで、まあ、チュンリーにはやっぱ不利なのかなっていう、うん、結構ありますね。バッドマッチアップ。あー、ベガー、ベガーは有利。ベガーって言うけどね、もうそんな気しないんだけどな。あれ、神はまあダルシムだとは思いますけど、私。そうっすね、はい、まあ、いけるけどね。まあいけるけど。さあ、キリチンリーとマイドルがちょっと違う。あー、それうますぎる。あれやられたらしょうがないですわ。うまかったっすね。あー、そっか、あー、そっかそっか、ベガー、そうだね、ベガーはそっち、クローの方ね。あー、なるほど。さあ、やりたがりすぎた。やるコンボ考えすぎましたね、今。クローか、それはまあそうだね。まあ、ダルシムいけるキャラいっぱいいますから。まあまあそうですね。お、さっきから、はい、あの戦列も溜まったら即パナしてもう一回貯めるっていうパターンにしてっていう形で全体をしていた。あー、セオチュンは負けなしで卒業です。卒業おめでとうございます。おめでとうございます。はい、ということでムーさん組ていかがでしたでしょうか。関東にダルシム少ないので、はい、たまにこうやってね、いっぱい見れると面白いんじゃないかなと思います。はい、はい、ということで、今日のイベントはとりあえずここまでとさせていただきますが、なんだって？あー、そうね、コンフィージング？うん、そうね、英語の名前だとちょっとね、混乱しちゃうよねっていう。そうね、そうね。 Thank you。 はい、それではですね、あの一つお知らせがございまして、まず、FOX 12月の30日大山ニュートンで行われますので、はい、皆さん出ます？僕出らんないんだけど、仕事で。おう、誘われたけどダメだった。結構チームなかなか結構えぐいチームがエントリーしてたりしますよね。楽しみですね、はい、ちょっと仕事明けに顔出すかもしれないんで、はいはい、よろしくお願いいたします、はい、そしておスター杯ですね。スター杯2月の2週目かなに、スター杯というネイルスターカップを、はい、あそこ、塩釜口シャトルで行います。はい、で今回東京で予選をすることになりました。へー、予選これちょっとね、今やっと日程が決まりつつあるぐらいなので、ほうほうほう、ここまでの情報にさせていただきますが、ほうほうほう、はい、シングル戦で、3キャラエントリー、3キャラ、はい、3キャラエントリーなんだけど、使っているのは2キャラまで、はい、2キャラまでというか3回使うんだけども、はい、そのうちの、X と S は同じキャラ扱いで、同じキャラ扱い、はい、例えばバイソン、バイソン、竜は OK、はい、バイソン、竜剣はダメ、バイソン、竜剣、はい、3キャラ全部違うのはダメ、そう、バイソン、S、バイソン、竜、OK、バイソン、S、バイソン、竜は OK、ね、OK、同じキャラ扱いだからね、はい、という感じになります。ああああ、で、関東の予選は、はい、皆さん、本戦に出れる人、はい、でちょっと出てもらいたいなと、まあまあまあ、それは思っておりますので、そうですね、僕も塩釜口サドル行ったことないんで、ああ行ってみたいなと思ってるんで、まあ、予選ちょっと頑張るつもりではいますので、はいはい、よろしくお願いいたします。ああ、そうですね、はい、キャラもう一つ、ほう、ヴァンパイアハンター、ほう、大会を来年からちょっと始めますので、お、第2週の日曜日ですね、ヴァンパイアハンターの、はい、イベントを私とグリグラさんで、はい、こうなっていきますので、はい、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、
これもね、もうそろそろね、発表しないといかないんだな、はい、来年1月の2週目から、ね、はい、2週目の日曜日から始めます、はい、で、毎月2週目日曜日、はいはい、バンパイアハンター俺たちの青春のゲームです。はい、このゲームとあんま時期は変わらないです。あ、そうですね、半年ぐらい、1年ぐらいかな、1年ぐらい、うん、僕中学生でした。はい、マジ金使ったあのゲーム本当に、まあ金は減るゲームですわな、ね、まあ、医者もいける人ぐらいに思ってたんだけどやっぱいけねえな当時はサスカッチの強さにちゃんと気づいていなかった。あー、そうですね、なかなかね、あの XZでも結構触ってくれる人とかも実はね、うん、結構いるんですよね。はい、いるんで、新山さんもデイデイやってるし、はい、最近はハイジン君と三春さんが始めて、ああそうですね、でグリグラ A4 が一軍で、僕とマッツーさんが、はい、あの昔やってたぜ、はいはいはい、であと誰だ、あとは X勢、あ、コエモン君とかも、ね、あ、コエモンがいいの、はい、え、コエモンがだ、オールバスですね。はい、キャラクターはもうちょっと彩り、とりどりだといいんだけど。そうですね、オルバス、オルバス、犬、ドグー、ドグー、あ、デイリー、助かった、あとパイロンか、はい、悪くないですね、悪くはないですね、まあ、半分いるかいないかぐらい。そうですね、はい、あと松尾さんのモリガン、あ、モリガン、ね、あれやべえ、あ、強いらしいですね、あれはやべえ、はい、だって剣がさ、はいはい、あ、中段持ってたらどう思う。いや、まあ確かにね、ダメでしょ。しかもね、あれなんですよね、その壊し、壊しっていうか、その下段から確認して大島につながっちゃうからね。そうですね、まあ、下段確認もダークの人もやってくる人なんで、はい、まあ楽しみということで、はい、皆さんこちらもご視聴よろしくお願いいたします、はい、お願いします。はい、という中で、とりあえず今日はイベントはここまでとさせていただきます。あとはいつも通りの試合、楽しんでいきましょう。はい、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。
Thank you.
Thank you.
Round
Thank you.
Yeah!
Push, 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 push.